はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病と病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいな白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてその家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液は必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ちょっと今日はね、お肌の状態といいますか、このいつも昨日とかと比べたら多分この辺がね赤いんですよ。なんかね、こう一日一日肌の状態といいますかね、体の状態、中身は大丈夫なんですけども、なんか日に日に違う、様子が違う感じがするんです。で目もね結構乾燥してるんでね、まあ今日はまあね、空気が乾燥してるってのもあるんですけども、ちょっと早い段階でちょっとマスクをしますね今日はねはいはい、今日のお話なんですけども、その白血病やね、悪性リンパ腫といったその血液のがんになるとですね、抗がん剤治療をしてですね、場合によってはその骨髄移植をします。僕の場合はですね、おかげさまでそのドナーさんが見つかったので、2018年の夏にね骨髄移植をすることができました。骨髄移植をねするとですね、免疫抑制剤というね、免疫力を抑制する抑える薬を飲んで、その骨髄移植をしたことによって伴うその GVHD 移植変態縮小病というのがあるんですけども、分かりやすく言うと副作用ですね、副作用を抑えます。しかしね、その副作用を抑えるために使う免疫抑制剤なんですけども、免疫抑制剤を使うことによって起こってしまう副作用っていうのがあるんですよ。僕は現在それにすごい悩まされております。その今のね、僕 の体の状況的にはですね、主に口の中、口腔内のその症状が現れております。どんな症状かと言いますとですね、唾液の分泌が少なくなって、口の中がね極度に乾燥、乾いてしまったりするっていうのと、粘膜障害ですね、ほっぺたの内側とか粘膜がねただれたりしてしまって、俗に言う口内炎ですわ、口内炎で、それがあったり、カビですね、カビ菌が発生してですね、その粘膜の皮がね、白くなって、ふわっと浮いてきてですね、ボロボロボロっとね剥がれてきてしまいます。そしてそんな状況の中でのね、口の中をね、そのバイ菌やウイルスからね守ることができないんですよ、口の中がね。さらに、免疫抑制剤という薬の副作用でね、骨粗鬆症にもねなりやすくなる、その関係で歯をね溶かしてしまって虫歯になってしまいます。昨日、前日のね、動画なんですけども、デイ546でね、お伝えした通りですね、昨日もなんですけども、3週連続でね、歯科口腔外科、歯医者さんね、の通院でした。昨日の話をですね、冷静になって、頭の中でね、こう整理したので、またちょっと、そしてね、お話ししたかったことがちょっとあったんですよ。なので、もう一度、昨日の体験を交えながら、今日はちょっとお話しさせていただきます。で、何をしてきたかと言いますとですね、虫歯の治療です。虫歯ね。その3週連続でね、虫歯の治療と、点検をね、してもらってるんですけども、その3週間前の虫歯の、治療でですね、僕のこの痛がり方、虫歯のドリルで削る時の痛がり方がねものすごかったらしくて、昨日はそのだから麻酔のねやり方をね少し変えてくれたようなんですよ。なのでね、痛さはね、その以前3週間前に比べてはマシやったんですけども、その次回ね、次回じゃないですけど、その次回からのまたその今回のような、歯を削ったりする時っていうのはですね、今回やったような麻酔のやり方でやってくれるようです。今回はね、神経を抜いてもらう治療やったんですけども、その痛いと聞いてたんですよ。結構ね、神経抜くの痛いよってね、コメントにも、ね、いただいてたことがあったんですけども、それを聞いてたんで、ちょっとビビってたんですけども、その麻酔のおかげでね、
全く痛くなかったんですよ。まあ、やられてる感覚とか、グッと押さえられた感じでは痛いっていうのはありましたけど、削られる瞬間の、キーンってなるやつ、あるじゃないですか。あんなは別に痛くなかったです。まあ、時間帯にしたらですね、まあ、そのお昼の1時半からの予約やったんですけども、まあ、治療が終わったのが、3時頃でした。まあ、歯を削ってですね、詰め物をするわけですけども、まあ、その時の先生の説明がですね、詰め物が固まるのがね、まあ、1時間後ぐらいで固まってきますと。で、麻酔が切れてくるのが、まあ、大体1時間半から2時間ぐらいで、まあ、遅い人なら5、6時間は痺れてるのがそこに残っているので、まあ、完全に痺れなくなってからご飯を食べてくれたらいいですよ、と言われたんです。なのでね、だからもう口の中の痺れが残ったままね、そのまま帰ってきました。その日はね、昨日なんですけども。で、まあそんな痺れてる体でですね、まあ、昨日の動画を帰ってきてからすぐ撮って、撮り終えて編集をして、で、まあアップロードをしたのがその晩の8時頃だったんですよ。で、それぐらいの時に、まあ痺れがようやく薄れてきてですね、だから結局、4、5時間はかかったんですよね。完全に、痺れがなくなるのはね。で、まあ、その、ようやくご飯を食べれるんですけども、まあ、昨日は2月3日の節分だったでしょ。ねえ、晩ご飯が、恵方巻きやったんですよね、恵方巻き。いや、口開けられへんやん、俺。ってね、こう、思ってたんですけども、まあ、でも子供と一緒に食べるし、まあ、奥さんがせっかくで、ね、買ってきてくれたし、まあ、知ってや、その奥さんが僕がそんな状況で帰ってくるなんてね、思ってもなかったよからね、もう何も言いませんでした。で、ほんで、まあ、僕も食べたかったしね、でもまあ、しかしね、そのままでは、恵方巻きって巻き寿司なんで、生じゃないですか。だから、生物はもちろん食べれないですけど、卵と、レタスと、うなぎかの恵方巻きやったんです。で、そのままでは食べられへんから、電子レンジでチンをして、まあ、一応火を通す形をとって、こういざ口に運ぶとですね、まあ、神経抜いててね、もう痛くないと思ってたはずのね、左奥歯がですね、ズキーンってきたんですよ。めっちゃ痛いやんってなって、もうほんまにね、あーってこう、声が出ましたよ。ね、奥さんも子供もみんなびっくりしててね、父さんどうしたみたいな感じでちょっとね、子供も引いてました。それぐらいね、痛かったんですよ。でね、まあ、その一緒にね、イワシもね、焼いてくれてたんで、まあ、地域によってね違うと思うんですけども、節分によって食べるものが、まあ、うちは恵方巻きとイワシを今回は食べたんです。で、そのイワシをって焼いてくれてたんで、まあ、でも魚やし食べれるかなと思ってたらね、まあ、これまたこのイワシがですね、苦くてね、めちゃくちゃ苦くてですね、こう粘膜に染みてめちゃくちゃ痛いんですよ。もうね、細かい骨も多いしね、まあ、お魚大好きなね、僕がですよ、ちょっとね、いつもやったらもう、もう綺麗にね、背骨だけしか残らへんぐらいのに、上手に食べることができへんかったんですよ。その汚い食べ残しになってしまってね、ちょっとね、自分の中ではショックでした。で、まあ、その、右のね、奥歯で噛んでったら、こう、食べれるやろうって、いけるやろうなって、こう、思ってたんですけども、でもどうやっても、この、顎は動くわけじゃないですか。で、それだけでも、その、顎が動くだけでもね、左の奥歯がね、連動して動くので、で、しかも、その、一回ズキーンってなってるから、もうね、何しても痛いんですよ。すっごい。まあ、なのでね、結局、昨日の晩ご飯は、恵方巻きとね、イワシはね、もう、ろくに食べることができませんでした。本当に。だからね、まあ、今年の節分はね、まあ、無病息災を願ってね、豆まきをしたりとか、恵方巻きを食べるね、日本の風習という、その、ぼんやりした、まあ、知識しかありませんけど、ちゃんと食べられてへんかったからね、無病息災を願うことがね、ちょっとできへん感じがしました。ほんで、虫歯の治療の後にね、そんな辛い思いをして、まあ、一夜が明けたんですよね。まあ、今日なんですよ。しかし、まだ痛いんです。まだ痛いんですよ。この左の奥歯が。で、まあ、まだ痛みますし、まだ口の中でね、その歯医者の味と匂いがね、するんです。もう、すごい、歯磨きしても、ふわーってこう、わかります?口の、風味?食べた時にね、感じる風味とは違う、その、なんでしょうね、詰め物を触った時にふわって感じる風味そんが、歯医者の味なんですよ。まあね、そんなことも言いながらなんですけども、まあ、ほんまにするんですよ。
まあ、先ほども言いましたけどね、まあ、前回のこの治療でのね、痛がり方でですよ、その麻酔の仕方を変えてくれたことによって、まあ、今回はさほど痛い思いはせずにね、まあ、無事にその左奥の治療はね、終わったと思ってたんです。ですけども、そんな状態が続いてるわけです。で、まあね、その時はね、その麻酔が効いてるうちにですよ、まあ、今回ね、同時に、今回の治療と同時にですね、できる小さなこの虫歯もですね、まあ、削ったり埋めたりとかってね、してもらいました、ついでにね。で、まあ、その、まだまだ虫歯に慣れかけてる予備軍があるみたいです。僕の口の中にはね。いや、でもね、予備軍って優しく言ってるだけでね、その、でもすでに虫歯ですよね。まあ、だからね、まだまだ治療せなあきませんけどね、本当にいつまで続くか分かりませんけども、まあ、その時にね、先生が言ってたんですけども、その虫歯の進行具合というのはね、その歯に対してその深く進行しているところはどうしても痛みが出ますけど、この浅く広く虫歯になっているところっていうのはどうしなんか痛みが出にくいんですって。まあ、だから包帯貸しにしがちなんですよってこうね、先生がおっしゃってました。まあでも僕はすごい痛みがあったので、まあほとんどの歯がね、進行具合がね、結構深かったようです。歯茎の方まで行ってたみたいですわ。まあね、その白血病という病気やからね、その、まあ、白血病はもう一応寛解の域を達してるんですけども、その骨髄移植による副作用を抑えるためのその免疫抑制剤をね、飲んでるので、まあ、その治療をして良くなろうとしてるのに、まあ、良くするための治療に伴う副作用。で、それを抑えるための薬の副作用で悩んでるわけですよ。まあ、という風な感じでね、何のこっちゃわからん状態ですわ、ほんまに。まあ、最初に言いましたけど、そのね、骨髄移植の副作用を抑えるための免疫抑制剤、それに伴う、副作用ですね。で、その副作用が骨粗鬆症というものを発症させることがあって、で、それの関係で歯を溶かしてしまうと。なので、まあ、それを踏まえてね、僕の状況を簡単に説明しますとですね、まあ、歯磨きしても悪化してしまう虫歯ですね。まあ、口の中を清潔にしておけばですね、虫歯の進行をね、遅らせることはできますけど、まあ、その免疫抑制剤の分量をね、減らしていかないとね、まあ、この状況からはね、抜け出せないようです。なので、まあ、僕はまだまだ動きにね、立ち向かっていきます。今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がね、いいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、このチャンネル、この動画がよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。